創業52年、上池町にある牛屋にやってきました。イエーイ！今日は店長の鳥脇さんに質問をしたいと思います。今日は何時から仕事をしているのですか？今日は朝4時から仕事をしています。次は職人の技を見ていきたいと思います。三好屋さん、お願いします。はい、決まった期間っていうのはなくて、売れていくものからどんどん変えてますので、1週間で入れ替わってしまうものもありますし、もうちょっと長い期間出てるものもあります。では季節の生菓子を試食させてもらいましょう。イエーイ！和菓子の玉手箱や！